あなたはどうか無事に帰って。よし、思いっきり戦うぞ。
子たちを。これ以上傷つけさせるわけにはいかない。あそこにさえたどり着ければ。お姉ちゃん大丈夫、あの光へ向かうのよ。そこから早く逃げて。やだやだやだ、お姉ちゃんと一緒じゃなきゃ。何してるの、早く。ダメだ、もう抑えられない。お前がいなくなったら俺は。あなたはどうか無事に帰って。お姉ちゃん助けなきゃ、でもダメだ、進まない。おはよう。昨日寝れた？今朝地震あったよな。うん、マジでビビった。教育史跡ってどの辺でしたっけ？ちょっと待ってね、こっちに詳しい地図。おはよう。もうびっくりさせないでよ、ミノルくん。ごめんごめん。朝から元気だな。ミュー、そろそろ起きろよ。おいミュー、飯が冷めるだろう。あいつまた一人で。邪魔だろ。ごめんなさい。チッ、わー態度悪。そんなんじゃ女子に嫌われるよ。うっせーな。続いてニュースです。今朝5時ごろ、鹿部市で震度3の地震がありました。これここじゃない？落石事故が起きており、警察や消防では地域に警戒を促しています。ここは一体。群発する地震により土砂災害の危険がありますので、引き続き鹿部市近隣にお住まいの方。おいおい、見学先の安全性とか大丈夫なのかよ。よしみんな、そろそろ出発の時間だ。引率の OB の言うことをよく聞くように。遊びに来たんじゃないんだぞ、時間厳守で行動すること。てりゃ。たくま？ああ、なんでもない。この世界見て
玉の子はね響きけり。今日は史跡巡りだっけ？あんま面白くなさそうだよな。ミノル、まあそう言うなよ。僕も同感だけど。こら二人とも、そんなこと言ってはダメよ。遊びに来たんじゃないって言われたでしょ。はーい、葵さんごめんなさい。もう、またそうやってふざけて。葵さん、今日ってどういうコースになるんだっけ？まず桜並木だよね。今日はそれとここ、それにここもかしら。ミノル、ああ、この土地に伝わる伝承とか土着信仰とか、なんか独自なものがあって面白いんだってね。まあ、俺にはそこまで面白くはないけどな。いいんですよ、野山でのびのび羽を伸ばせればさ。もう、たくまくんだけが頼りよ。みのるくんの舵を取ってくださいね。いや、僕もみのるの保護者ってわけじゃないし。ああ、どうしたんだ？ほら、まただよ。また落石事故のニュース。ああ、ここのところ連日よね。大丈夫かしら。大きな地震の前触れだと怖いわね。いや、それもだけどさ、ちゃんと見てよ。これ今日見学に行くところの近所だよ。あら、本当だわ。今日の予定は大丈夫なのかしら。はい、皆さん落ち着いて。大丈夫です、大丈夫ですから。何か問題がある際には先生からちゃんと指示がありますから、落ち着いてください。安全確保に関しては先生方や保護者の皆さんでちゃんとやってくれているはずだし、大丈夫だから。本日の目的地の史跡へさあ向かいましょう。ああ、まだやってるよ。修二さんも真面目すぎるんだよね。二つも年上の高校生に失礼なこと言わないの。はーい、葵さん。ミノルくんは私が上級生ってことも忘れてはいないかしら。葵さんも俺が下級生ってこと忘れてない？もっとさ、こうこらーってさ、上級生活吹かせて叱ったりしてみようぜ。そんなの私にできるわけがないでしょ。さ、私たちも行きましょうね、たくまくんも。そうだな、行こうぜ、たくま。
春って感じだよね。本当ね、自然が豊かな場所だからかしら、なおさら綺麗に見えるわ。キャンプに来てよかったな。この先の史跡も楽しみになってきたよ。本当ね、なんだか私もワクワクしてきたわ。ま、ちょっとは面白いもんが見れそうかな。お、あんなとこにサキとリョウがいるぜ。先に史跡へ向かっていたのね。桜を前にして舌打ちって人としてどうかしてるって。まったく、こんなにもうららかな校外学習日和だってのにさ。そんな日和聞いたことねえや。
それより見て、この桜綺麗ね。葵さん知ってる？桜の木の下にはね、死体が。ああ、そういう話は今はいいから。それより私たちもそろそろ史跡の方へ向かいましょう。みんなが向かった方はなんか参道じゃない？大変そうだな。ところに、え、なんでパトカーが？まいったな。どうやらここから先は封鎖されているようだ。ああ、ほんとだ。立ち入り禁止のテープも貼ってあるわ。もしかしてミノルが言ってた落石事故とかと関係あるのかな？だったらやっぱ心配してた通りじゃん。何が大丈夫ですからだよ。ノートクも困ったわね。史跡まで行くにはここを通らないと。何の史跡だっけ？だからどうしてミノル君は予習してないの？ほら、獣神にまつわる祭事の跡地の。その獣神ってのが俺にはピンとこねえんだけどな。仕方がないわ。ここはひとまず引き返すしかないのかしら。引き返す前に何があったのか、あそこで話を聞いてみようぜ。
れ。あんなところに亮と咲だぜ。先に行ったと思ったらあんなところで寄り道してたのか。それよりあの女の子は誰かしら。よいか、よろしいかな。この落石事故は獣神様のたたりなのじゃ。たたりって今時？け、くだらねえ。そう、無遠慮で態度の悪いよそ者たちが来て山を荒らし、獣神様はお怒りじゃ。この神聖なる山は獣神様を祀った社のある獣聖域。おいそれと足を踏み入れてよい場所ではありませんのじゃ。何が獣聖域だよバカバカしい。大方わけのわかんねえ石とか木彫りの熊みてえなの拝んでるだけだろ。いいね、りょうったら。ちっちゃい女の子には強気に出ちゃって。ばちげえよ。げ、田舎もんって失礼だな。この辺りにはね、ちゃんと立派なお社があるの。新しく建てられたまがいものじゃなくて、地元の人しか知らない由緒ある本物の神社がね。神社って普通は古事記に載ってるような神様が祀ってあるんじゃないの？それかお稲荷様とかそんなのかな。違う違う、地元の人しか知らないような不思議な獣の神様なの。うちもさ、こっち来てから初めて知ったんだよ。見たこともないような神様でさ。け、なもん本当にあるのか。あります、ありますとも。ねえ、あなたのお名前は？ミュウ、お姉ちゃんは？私はさっき、それでこっちの態度悪いのがリョウ。ねえねえ、ミュウちゃん、その地元の人しか知らない神社、案内してくれるかな？え？そりゃ、いいけど。なんだ、物好きだな。そんなもんあるわけねえだろ。あるって。だってほら、見学の予定なくなっちゃったし暇だしさ。戻ってもどうせ穴埋めの教材学習でしょ。寮だってあれ苦手じゃない。寮もさ、ついでに見に行かない？き、くだらねえな。くだらなくなんてない。そうかいそうかい。おいガキ、みゆだったらそこ案内しなよ。嘘だったら承知しねえぞ。史跡の代わりの校外学習になるわけもないでしょうに、サキさんたら。いや、そういう殊勝な目的じゃないと思いますよ。だいたい何の神社かもわからないのよ。勝手に行っていいわけないわ。わからないの？少なくとも地図には載ってないわね。本当に地元の人しか知らない神社なのか、それともあの子の作り話なのか。なあ、タクマ、どうする？